はい、皆さんこんにちは、のぺんです。ダービースタリオンやってみましょう。さあ、前回はこちらペペペペジャンプがなんと G1 をね3勝しました。おめでとうございます。朝日杯フューチーティーステークス、NHK マイルカップからのマイルチャンピオンシップですね。で、このペペペペジャンプは早熟なんでピークが近いということで、もう2つぐらい G1 取っていきたいかなと思います。さあ、それでは頑張っていきましょう。よーし、やっていきまーす。さあ、今年もこのコメント出てきました。おめでとうございます。 SRA 賞をうちの馬が受賞したそうです。 SRA 賞受賞会場に向かいますか？もちろん、もうさ、向かわないわけないじゃないか。昨年も様々な競走馬が活躍した競馬会、その中でも輝かしい成績を収めた競走馬たちを表彰させていただきます。うん、表彰して、最優秀2歳ボバを受賞したのは、最優秀、そうね、さあこちらです。最優秀3歳ボバを受賞したのは、そう、ペペペペチャンプ、おめでとうございます。やったー。まあ当然ですよね。で、ヒンバで4歳以上ボバで4歳以上ヒンバ、はい。で、最優秀短距離バーを受賞したのは、これ取れるか、あー取れた、 OK、 ナイス。ペペペペチャンプおめでとうございます。マイルチャンピオンシップと NHK マイルカップか。だから短距離の G1 を2つ勝てばこの賞もらえるんだね。うん。で、最優秀ダートホース賞を受賞したのは、まあまあそうだよね。で、年度代表馬を受賞したのは、あー、チャンプちゃんじゃなかった、はい、ありがとう。で、最優秀3歳ボバー賞を選出、 OK。 まさかこれが取れるとは思わなかった。で、ペペペペホーム、今週、ね、ダートのレース頑張って、はい。で、次は、ペペペペテイオ。で、1800m、はい、頑張って。で、ペペペペライン、あ、疲れが溜まってると、はいはいはい。で、ペペペジャンプ、よし、じゃあ、放牧から戻ってきなさい。よしよしよし。さあ、この子の、これからの活躍に期待ということで、で、次は、ミッション、はい。さあ、これで、お、で、ランクは42になったか。で、42になったので、まあ、特になんもないな。で、次がね、販路の拡張権利か。さあ、頑張っていきましょう。さあ、で、3月になりましたよ。で、恒例のあのお方が来るのかな。そう、このおじさんです。ハロー、おすすめの海外種ボバ株があるのですが、買えませんか。うん、一回、どういう馬か見せて。で、5億か、そんなに強くないな。ちなみに、血統は、パッと見分からんけど。まあ、とりあえず、まあ、買っとこうか。うん。で、お金もあるからね。で、21億。うん。で、来年はもっといい海外種ボバ株を紹介してくださいね。さあ、ではペペペペチャンプ、今週高松の宮記念出走していきましょう。さあ、最強の短距離馬、最優秀短距離馬か。さあ、行きましょう。さあ、ではペペペペチャンプ、そしてペペペペペが高松の宮記念挑戦してもらいましょう。で、結構いいマークはもらってますよ。ペペペペチャンプが 3.8 倍で、ペペペペペガが 10.8 倍、いいじゃん。さあ、ではパドックの方も確認しましょうか。さあ、ではパドックの確認、私たちのチャンプとベガは、ベガは結構落ち着いてる感じで、気合も乗っていて仕上がりがいい。で、絶好調、で、ウリウリじゃない、ペペペペチャンプ、ペペペチャンプもいい感じだな。これはバカによく見えますバカによく見えるってどういう意味。出来に関しては申し分ありません。うん、なるほど、 OK。 さあ、では戻りましょう。さあ、では頑張ってね。さあ、ほぼ毎年出走しているこの高松の宮記念、ペペペペチャンプは G1 4勝なるか。そしてベガは G1 初勝利となるのでしょうか。さあ、頑張っていきましょう。高松の宮記念、芝の 1200m で、天気は晴れ、ババア良好、中京競馬場、激戦必至の 1200m、 スタートの確認。切れ味鋭いスピード自慢たちがしのぎを削ります。最速をかけた戦いは間もなくです。
タートしました。うん、どうでしょう。17頭ほぼ揃いました。うん、あ、ほぼ揃った。まずは先行争い。だったらいいです。2番栄進トップ花を奪いに行きます。で続きまして17番前目に行ってる方がベベベベベガの方だね。ミスターメロディ好位につけています。であんまりあのインの方行くとバグに飲まれるから気をつけて。14番テテテテメガこれを見るように内側。13番魔人プロスパー内押さえて。6番ソルベイン 600m の通過タイムは33秒94コーナーカーブから直線に向きます。さあ外に行きましょう。直線向いて先頭はミッキーアイ。いったよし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 いいよ。その後さあベガジャンプ、あとはもう全力を尽くして走るだけ。ミッキーアイミッキーアイルが来てる、来てるけどもう前行ってんの。どうだどうだ、ジャンプ届くか。厳しい展開ミッキーアイ先頭。あー届かないか。押し切ってくーやっぱりでレコード何レコード叩き出しとんねん。惜しいレースでしたね。しかしまさかのレコード決着とは。勝ち馬に走られすぎちゃいましたね。でペペペペペガは9着か。まあよ頑張った君ら。うん頑張った頑張った。さあではペペペペチャンプ今週は安田記念挑戦していきましょうか。スプリンターズステークスは惜しくも2着だったんですけども。さあでは引き続き頑張っていきましょう。いくぞー。さあではペペペペチャンプ1600はどうでしょうか。でマークがちょっと減ってると思ったらアーモンドアイが出てるじゃん。うわうわ、まあこれは頑張ってもらうしかない。で馬場が不良ということで、不良馬場得意なチャンプさんはきっと大丈夫なはず。さあ番狂わせを期待してるよ。さあこの安田記念を勝てたらでかいな。もうピークが過ぎてるのかもしれないけども、チャンプさんできるだけ頑張ってほしい。さあ安田記念行きましょう。さあ芝の 1600m で馬場は不良で、雨降ってる東京競馬場行きましょう。長い歴史と伝統の1600m、 ぬかるみに足を取られてる隙に挑みます。順当か波乱か、運命のレースは間もなくです。いいスタートでし た, スタートしました。非常にいいスタート。少しばらつきました。まずは先行争い。さあではまず11番昭和モダン、先頭に立ちます。バグに飲まれないようにね。14番ミッキーアイル、1番テテテテチャンプ、ジャンプ続きまして。13番昨年の最優秀短距離馬ですよ。短距離馬8番レッドファルクス内押さえて。9番ロゴタイプ、まあ、位置的には悪くないか今のところ。各馬第3コーナーをカーブしていきます。コーナー曲がるとインを取られちゃうので、ここはちょっと大丈夫かなっていう感じ。600m の通過タイムは37秒2。内から7番さあダノンプレミア、最終コーナー内側6番ダークシャドウ、これを見るように内側5番ディスグラッシュ、外を抑えて15番G1 4勝目は遠いな。1番人気4番アーモンドアイ、この位置からめっちゃインが空いてるじゃん。外から2番サクラ、馬場は不良だからか。4コーナーから直線へと向きます。それを避けてるってことだね。さあ直線の攻防、さあどうするどうする、チャンプ伸びるか。切って先頭昭和モダン、頑張れ頑張れ。ミッキーアイ昭和モダン粘っている。どうでしょうどうでしょう、粘っている。頑張れ残り 200m、 来てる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 。昭和モダン2番手ディスグラッシュ、3着か。なかなか、いやでもいいレースだったけどな。これで勝てないか。で6番人気まで下がっちゃってるんだね。アーモンドアイ悔しい。さあペペペペチャンプなんだけどね、まあもう引退かな。狙えるね G1 がもうない。さすがに宝塚記念はねちょっと長い気がする。で7月以降はもうレースがねどうしてもハンデついちゃうので、まあここで引退だな。ということでペペペペチャンプお疲れ様でした。じゃあはい引退させます。登録ましょう。いや残念ですが、じゃあシボバ入りさせましょうか。うんはい、シボバ入りさせますか。はいさせます。おめでとうございます。ペペペペチャンプが検証馬に選ばれました。おめでとう。ペペペペクラウドについての検証馬でございます。でちなみに、ペペペペチャンプのシボバーとしての能力はどんな感じでしょうか。さあこちらがペペペペチャンプのシボバーとしての能力なんですけど、うわ低いなこれは低い。しかもねもう距離が 1000m から 1400m しかないから、これはつけにくいやこれは申し訳ないけど引退かなさあペペペペチャンプが引退した年の7月でございます。で2歳の子たちが入居 OK だね。さあでは行きましょう。で結構ね将来有望な子たちが多いんで紹介していきましょう。まずはペペペペムーブで、
やね、最近ちゃんとメモをね取るようにしてて、でこのペペペペムーブは仲間と走っても抜かれまいとしてなかなか根性がありそうで、お母さんの方にだいぶ似てきたっていう、結構ねなかなか見どころのある子でございます。さあではペペペペムーブは、そうですね、じゃあペペペペムーブでテテテテムーブ、うん、いいね。でじゃあこの子どこ入れようかな。まあとりあえずじゃあ河合さんのとこ入れましょうか。はい、で次は次はですね、ペペペペユートピア、この子はちょっとね気性が荒いっていうか、メモを見てみると時々暴れたりとかね、あと体質目に弱いっていうのがあるから、じゃあこの子はクラブ登録でいきましょうか。で登録するとクラブ所属になります。うん、そうやな、2300万。そんなに、いやここはもうちょっと上げよう、3500万、どうかな、この価格で募集。はい、2660万か、まあいいんじゃないかなと思う。でももしかしたら結構活躍するかもしれん。ちなみにペペペペシボンの息子さんですね。さあではでは、で次はこちらですね、ペペペペケーキちゃん行きましょうか。でペペペペワークの方はまだ入居ができない。でこの子は結構見どころありでございまして、足元が強いからビシビシ鍛えても大丈夫で、父親のいいところを受け継いでる、でスタミナがかなりついてるってね、結構いいコメントがついてるんで、この子は期待大。じゃあ入居していきましょう。この子はね、さよな、待って、この子はペペペペケーキでしょ、名前はそれでいい。はい、でこの子はそうやな、じゃあ早乙女さんのところ入れましょうか。で次はですね、次はこの子ペペペペママ、この子もね見どころありなんですよ。メモの方を見てみると、そう弾むようなフットワーク、この子もついてるからね、この子めっちゃ強くなるかもしれん。ペペペペパールとディープインパクトの子、じゃあこの子入居させましょう。ペペペペママ、はい、でこの子はじゃあ河合さんのとこ入れましょうか。はい、いいですね、なんか将来有望な子たちが多い。で次はペペペペダリアちゃん、でこの子も結構見どころがある。とてもタフで疲れ知らずの馬で、お母さんに似てる、であんまり手がかからないと、よし、じゃあ行きましょう。この子もじゃあそうだよな、この子はどこ入れようかな。じゃあ柳さんのとこ入れましょうか。はい、河合さんのとこ入れよう。はい、さあみんな頑張ってね。さあ大変見どころのあるペペペペママは、じゃあ自分で調教してみましょうか。この子はじゃあ自分でやります。はい、さあではやっていきましょう。まあまずはじゃあ反応をめっちゃ鍛えよう、パワーが大事、いきましょう。はい、さあまずはデビューまではいっぱいで、はい、で明らかにまだ太いと、了解。でゲートの方はどうなのかな。ゲートは、はい、さあスタートはどうでしょう、うまいといいけどな、どうでしょう、順調にスタートが上達しています。さあではペペペペのまま今週も鍛えていきましょう。じゃあ販路はねめちゃめちゃ大事らしい、一番最初は。さあということで販路めっちゃ鍛えていきましょう。でまだ少し太いか、だいぶ体が絞れてきたね。で次はゲート、さあスタートがどんだけうまくなるかも大事。はい、いやーどうだろうな。今のスタート見てみると心配で、8月になってペペペペワークが入居できると、了解了解。じゃあ入居させていきましょう。でペペペペラインがダートね、はい頑張って。じゃあ三浦光成さんでお願いします。じゃあ入居させていきましょうか。でペペペペワークが今どんな感じだっけ。育成メモ、あーこの子も根性があるし気性がおとなしいということで、でお母さんになんだ、了解です。さあでは入居していきましょう。ペペペペワークはそうやな、どこ入れましょう。多分ね万世目だと思うから、じゃあ柳さんのとこで、はい頑張って。さあではペペペペママ調教していきましょうか。次はじゃあ
そうやな。じゃあそろそろダート合わせ、じゃあまあいっぱいだな。うん、さあどうでしょう。まあまあの動きですね。ダートは普通にこなせそうです。ああだったらよかった。じゃあダート戦もちょっと考えていきましょうか。じゃあそろそろ出走させていきましょう。ねじゃあそうやな、1600m、 じゃあここで行きましょうか。はい、じゃあ2歳先進馬頑張ってな。じゃあここは川田さんお願いしましょうか。さあ川田さんお願いします。行きましょう。さあペペペペママデビュー戦でございます。期待の新星で、マークがちょっとやばいな。まあここはちょっと頑張って。で作戦はそうだな、じゃあ先行で行きましょう。行きましょう、頼んだぞ。さあ圧倒的2番人気だったんだけど大丈夫かなまさかこのペペペペママよりも人気を得られるやつがいるとは、私はちょっとびっくりだよ。さあ頼んだぞ。でこの馬場が重いのが気になるな。 1600m の芝、新潟競馬場、新潟競馬。さあ頼んだぞ。3レース2歳新馬、芝 1600m、 コンディションは重、スタートしました。でどうでしょう、少しばらついたスタートになりました。どの馬が先手を取るか。やっぱりちょっとスタートがズブめだよね。ペースを作ります。まあこんなもんか。2番手12番スペキラス、4番がペペペペママ、好位をキープ。確かに好位だね。3番ジョブックコメン、で馬場が重いのはどうなんでしょうかな。1番人気、まあ得意だとちょっとやりやすいよね。この競馬続きまして、11番ジャッキー、各馬第3コーナーをカーブしていきます。うち抑えて、ババじゃなくてバグに飲まれなきゃいけない。これを見るように、それだけが心配だよ私は。レッドパラス、その外、さあで9番ウィンターリリー、ペペペペママのデビュー戦はどうなる。スモノブロイ、最高峰は8番サルウェーテ。これはあかん前塞がれとる。新潟競馬場、ここから長い前も塞いでるし、横も塞いでるし。若干リードはスペキュラス、 600m になった。スペキュラス、あで前が空いた。追いすがる銀行イエレジー。さあ、あ最終コーナー、はい、400を切って、さあ頑張れ頑張れ。その後銀行イエレジー、ママー、ママー、わずかに先頭はママー来て。ここで先頭が変わった。 200m を通過した。ママー、ママ頑張れ。さらに差を広げて、ママー、ママー、オッケー、よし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 、ナイス、わずかに前か、オッケー、お待ちください。よし、デビュー戦は勝利で飾った。オッケー、重いババもいけるね。でかしたよかった。さすがディープインパクトの息子、え娘かでペペペペパールの娘ですね。デビュー戦を無事勝利で飾れましたね。ありがとう、これからもよろしくね。やったー。さあではペペペペケーキはデビュー戦でございます。ケーキちゃんも、あーに全部丸だすごい、これは期待持てるぞ。今年は豊作ですね。さあペペペペママとペペペペケーキ、どっちが強い馬かな。これはちょっと楽しみだね。できればちょっとばらけさせたいけどね、その出るレースを。さあではペペペペケーキちゃん、2歳新馬 1200m 芝で、ババア良好、いいじゃん。小倉競馬3レース2歳新馬、さあどうです。芝 1200m、 コンディションは良好。4番かな。スタートしました。さあどうでしょう。本当好スタートを切ったのは2番、ちょっと前目に出たね。まずは先行争い、早くも先頭10番プエルタデルソル。さあケーキちゃん頑張って。これに続いて4番テテテテケーキ、1番ファイアプルーフ、好位につけています。まああの位置だったらバグに飲まれることもないね。6番サイモンゼール、各馬でまだ小倉の3ラウンド目だから馬場が荒れてるっていうこともなさそうだし。後ろに5番パリスブルー、3番コパノピエール、あちょっと前に出てる馬が邪魔ですね。ちょっと邪魔や。どきなさい。ケーキちゃんが通るから。あーそこのけそこのけ。ベテベテケーキのおとりですから。さあ来ました。さあケーキちゃんどうだ。ここから来るか。結構粘ってるよ。あーオッケーオッケー、ナイスナイスナイス、危なげなかった。ちょっと危なかったような気がするけど。いいですね。ケーキちゃんもなかなかいいじゃないですか、素晴らしい。オッケー、デビュー戦2連勝ですね、素晴らしい。でディープインパクトとスカイシルビアの
娘さん、オッケー、ナイス。さあ今週はペペペペムーブとこちら、ペペペペダリアちゃんが新馬戦ですね。さあでは頑張っていきましょうと、その前にママの調教していかないと。ママはそうやな。じゃあ次はダーと合わせ馬なりでいきましょう。さあダートは普通に走るということですけども、でいい状態に仕上がってる。レースはもうちょっと後にした方がいいかなと思うけどな。さあでは行きましょう。さあではペペペペムーブレース行きましょうか。で圧倒的2番人気、そうやな。じゃあ作戦はとりあえずじゃあ先行で行きましょう、さあ行くぞ。ルメールさん頼んだ。さあムーブちゃんはどうかな、どんな戦術が得意でしょうか。できればねデビュー戦はね勝ってほしいんだよな。そうなるとねオーナーランクのポイントがちょっともらえるから。さあでは2歳新馬、1800m 芝馬場良好新潟。さあ3レース目、新潟競馬3レース2歳新馬で何番だったっけ。芝 1800m コンディションは良好、どこだ。スタートしました。6番少しばらつきました。前出るね。まずは先行争い。いいね。6番テテテテムーム、すっと前に持ち出しました。7番コールストーン、さあどうでしょう。先頭に入れ替わります。その後は2番クアトレフォイル。さあで1番人気の馬がどこにいるんだっけ。その外10番ジョブックコメン。さあバグに飲まれればいいのに。内押さえて1番トモジャタイクーン。これを見るように外側、さあ頑張れ頑張れ。シスターフラッグ、じゃあゴール前まで飛ばしましょうか。はい、NY パフューム、どんな感じ。ここからが勝負。うわ飲まれてる飲まれてるよ。ここからまた飲まれてるやん。もうあと200、だから先行選んだのに。2番手ルヴァンスレーブ差を詰める。ないないない。先頭あ5位か。押し切って5位。嘘でしょこれはいかんな。もうほんとバグに飲まれるのが一番悲しいわ。で次はペペペペダリアちゃん。ダリアちゃん微妙だな。多分2番か3番人気ってところだな。じゃあダリアちゃんは、先行、さあ行きましょう頑張って。さあでは次はダリアちゃんの番よ。 2000m 芝馬場良好小倉ステークスです。小倉競馬場ってことだね。さあ頑張って。小倉競馬で1番ね。2歳新馬。さあダリアちゃんのスタートはどんなもん。あいいじゃん、スタートしました。素晴らしかった。少しばらついたスタートになりました。でダリアちゃんは、まあ、何が行きますか。ベベベベイチコさんの娘さんなんだよね。さあベベベベケットが脈々と受け継がれてるわけですけども、さあ強いも排出していきたいところですね。7番名称やわらぎ、これを見るように外側、まあ、いちこさんもね、もう血統はめちゃめちゃいい馬やから。6番名称ラッシュ、この辺りが。さあではゴール前まで飛ばしましょうか。さあダリアちゃん頑張ってね。17番優しさ、さあちょっとそこはそこはまたバグに飲まれるのかな。先頭は優しさ、ああ大丈夫だ。その2番手、いやーいやダリアちゃんでまたレコードや。どうやらこの距離は長かったみたい。そうなんだごめんさあペペペペムーブ、前回はね惜しくも負けてしまったので、今回はじゃあ勝ちに行きましょう。さあ頑張って。さあムーブくんはどうかな。2歳2勝利で 1200m 芝、馬場はちょっと重い。阪神競馬1レースで3番ですね。芝 1200m コンディションはやや重、スタートしました。さあどうでしょう。飛び出したのは中真由紀、まずは先行争い。まずは3番テテテテムーブ先頭に立ちます。2番手5番真由紀、作戦何だったかな、先行だったっけ。カーブしていきます。7番コパノピエール、後ろに2番ブルスクーロ、まあ、前に出とけばまあ大丈夫、バグに飲まれることはない。姿勢たける離れて最高方向が追走。本当バグはや本当にや。ここから先頭までは、ここできればね、600m のアップデートで調整してほしいよね。さあ行きましょう。先頭は依然、さあめちゃめちゃいい位置。4コーナーカーブから直線に向きます。これで負けたら承知しないよ。400を切って先頭テテテテム、さあムーブ君
勝負根性はね結構あるっていう話だったような気がする。さあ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 、おおいいねムーブくん、よかったよかった、今度は勝てた、よかった安心したわ。さあではダリアちゃんリベンジで、マークはいい、いいね、素晴らしい。これはこれは新しい世代は期待できるね。4月の入教でここまでたくさんマークもらえるとは素晴らしい、本当に素晴らしい。さあでは、はい、2歳未勝利戦 1600m 芝馬場良好で、ダリアちゃんは 2000m は長かったということで、多分この子相当短距離なんだろうね。1レース2歳未勝利芝 1600m 7番だっけ、コンディションは良、8番、8番か。好スタートは国のロマン、アスターソード。さあどうでしょう、まずは先行争い、1番ウォーターパック、じゃあとりあえず飛ばします。はい、2番手食い下がる、賞賛シルエラ、先頭ウォーターパック、いやいい位置だと思う、迫るテテテテダリア、ここで先頭が変わった、おおいいじゃないですか。ソード3番手から先頭、大丈夫大丈夫大丈夫、残り200を切りました、大丈夫、そのままそう、伸び足がいい、あれ先頭が、あらダリアちゃん、ダリアちゃん、なん5着かふー、ダイヤちゃんは勝ちきれんな。でペペペペワークも新馬戦ですね。さあ頑張ってほしい。で結構大きい馬やな今540キロってあったけど、じゃあ川田さんでお願いします。でワークくんは8月入教だから、多分ねこの子も晩成ちょっと、そうだね、晩成になって馬なんだと思うので、まあそれであのマークもらってるんだったら結構期待は持ってるかもね。コンディションは良、さあどうでしょう、スタートしました、ジュリーハーツ後方からのテープになります。まずは先行争い、2番プロビナー、さあではじゃあゴール前で待ってるよワーク、君を信じている。6番フローラルパーク粘る、微妙な位置だ、フローラルパーク、そこはバグに飲まれそうだからもうちょっと左にそれなさい。わずかに先頭か、残り200を切りました、先頭が変わった、さあどうかな、あそんなもんか、まあまあそう、まあまあまあ、この子は万世だからまあそうだと信じよう。人気に応えました。さあお疲れ様でした。さあ今回はここでしていきましょうか。はい、ご視聴ありがとうございました。次回をお楽しみ、よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。ルペンでした。さよならー。